は普段からこういうような夢をモチーフにした作品を作っていて、で今回はまあポーリングアートという手法を使って夢、私の中の夢を表現しているんですけど、まあ、普段から夢の研究をしていて、夢日記をつけたり撮ったりとか、あと自分の夢独特な世界観をどのようにすれば他人に伝えられるのかっていうのを普段から研究していて、で今回自画像っていうテーマだと思うんですけど、まあ、普段からそのように夢の研究をしてきていたので、まあ、誠心誠意取り組んできたということで、今回自画像という テーマにもなり得ると思いました。はい、こんな独特な世界観あると思うんですけど、でも私の中にも結構夢っていう独特な世界観があって、それをうまくそのベネチアの方々の人にもなんか伝えられたらなって思いました。はい、